グデと申します。今回は青柱とウルグススの討伐をしたいと思うので、よろしくお願いいたします。まず、青柱の説明をします。青柱は頭部とお尻が弱点となっています。ただ頭部は狙いにくいので、お尻を積極的に狙いましょう。また、火属性や氷属性が弱点となっています。そして状態上は基本的に全て効きます。次に装備の説明をします。武器は前回と同じボーンスラッシャーを用います。そして防具は足装備だけバギーグリーブに変えました。それによって攻撃スキルを加えました。ステータスはこちらとなります。それでは早速青柱討伐へ向かいましょう。まず青柱の行動パターンです。まず最初が両手で引っかく攻撃です。前に避けようとするとフレーム回避しないと当たってしまいます。次が片手で引っかく攻撃です。起こっていない時は3回連続で、起こっている時は4回連続で引っかいてきます。ただ1回しかやってこない時もあるので注意してください。次が振り向いて引っかく攻撃です。青柱の後ろにいるとやってくることが多いです。次が飛びついてくる攻撃です。これは他の攻撃と連続して行ってくることが多いです。次が突進攻撃です。基本的に2回行ってきます。ただ稀に1回だけしか行ってこない場合もあります。次がお尻の攻撃です。これは青柱の後ろにいるとやってきます。避けるときは青柱から距離を離すか横に避けましょう。次が青柱の必殺です。当たると遠くに投げ飛ばされますので必ず避けましょう。次が上位の行動パターンです。上位からは片手による攻撃と両手による攻撃を組み合わせてきます。片手で2連続攻撃して両手で攻撃したりだとか、片手で3連続攻撃して両手で攻撃したりだとかといったパターンで攻撃をしてきますので注意してください。実際に青柱を討伐していきます。で、まず先制攻撃を加えましょう。青柱製の基本的な立ち回り方はお尻側に回ってお尻に強攻撃を加えましょう。頭も弱点なんですけれども、頭は4足歩行の時にしか基本的に狙えません。4足歩行から2足歩行になるまでの時間も短いので頭を狙うのは難しいと思います。なので基本的にお尻を攻撃して、もし狙えそうなら頭を攻撃しましょう。このようにお尻で攻撃した時はお尻に強攻撃を当てるチャンスとなります。これとか頭が下にあったので頭に攻撃を与えました。で、起こりました。起こった時とかはお尻側に回って3段階まで溜めて強攻撃を与えましょう。倒れた時は頭を狙えるチャンスなんですけれども、回るのに時間がかかるので、ここはお尻に攻撃を与えた方がいいと思います。で、これは4回行ってきます。なので4回目の終わりにため攻撃を与えましょう。お尻による攻撃もこの辺まで下がってきそうだと予想を立ててため切りを行うといいと思います。で、これもため攻撃を与えます。で、4回目でため切りを行います。
ここは頭には当たらないんですけど、まあ仕方がないです。で、ここも頭に攻撃します。気をつけてください。はい。で、これが必殺技ですね。必殺技にもし当たってしまったら、蜂蜜を持っていると蜂蜜盗まれます。ただ、その後に蜂蜜を食べ始めるので、かなり隙が生まれます。なので、わざと当たるのもありかもしれません。このように4回行ってこない時もあります。仕掛けてきますよ。ただ必殺技は当たる要素がないのでかなり攻撃チャンスとなっています。ということで青柱討伐完了です。さらばです。次にウルクススの説明をします。弱点は頭部とお尻となっていますが、こちらは青柱よりも頭部が狙いにくくなっているので、お尻を積極的に狙いましょう。また、非属性が弱点となっています。そして、ウルクススの特徴が、青柱と同じような動きをしますが、氷属性の攻撃を使ってきますので注意してください。また、状態異常は、毒や麻痺、爆破が有効です。次に装備の説明をします。装備は青柱の時と全く同じで大丈夫です。ということで早速ウルクスス討伐へ向かいましょう。まずウルクススの行動パターンです。まず最初はウルクススが、尻餅をついて前転する攻撃です。これはウルクススの近くにいると地震で動けなくなるので離れておいてください。次はウルクススが床に円を描くように回転する攻撃です。これは回転攻撃を始めた場所の少し右側に戻ってきます。次が飛びついてくる攻撃です。これは青柱の時と同様、他の攻撃と派生して行ってきます。次が突進攻撃です。これは2パターンあって、腹で滑って突進してくるタイプと、走って突進してくるタイプがあるので注意してください。次が片手での引っかき攻撃です。こちらは怒っている時と怒っていない時、どちらも3回連続で行ってきます。次が両手での引っかき攻撃です。こちらは大柱の時と同様です。次が振り返って引っかき攻撃です。こちらも大柱の時と同様です。次がお尻による攻撃です。こちらも青柱の時と同様です。次が雪玉を放ってくる攻撃です。こちらは怒っている時、怒っていない時、どちらも2回連続で行ってきます。次は雪玉を上に上げる攻撃です。雪が積もった場所では身動きが取りづらくなります。次が必殺技です。雪玉の速度が速く、遠くにいるほど大きくなります。ここからウルクススを討伐していきます。まず先制攻撃を与えます。
ウルクススの立ち回り方も青柱の時と同様です。ただ青柱の時よりもさらに頭が狙いにくくなっています。またお尻も狙いにくくなっていて、なんでかっていうと見てわかると思うんですけど、ウルクススは足の筋肉が結構発達しています。なのでお尻を狙おうとしても結構足に判定が座ります。ただウルクススのお尻の真ん中にある黒い毛があると思うんですけど、そこを狙えばお尻の判定になります。で怒りましたのでウルクススのお尻を狙います。このように黒い長い毛のところをため切りで当てます。この腹滑りは結構回数がランダムなので基本的に逃げ回っておいた方がいいですね。でこけましたのでお尻に当てます。この時も頭狙えるんですけど時間がないのでお尻を狙った方がいいと思います。でこの尻餅をついてからの前転攻撃は近くにいるとこのように尻餅をついて動けなくなります。でこれは3回行ってきます。なので3回目の終わりにため切りを当てればいいと思います。でこの前転の終わった後とか頭を狙いますね。4速歩行時の攻撃の終わりには基本的に頭は狙います。ただすぐに2速モードになるので早く頭を狙ってください。気をつけてください。雪玉を上に投げる攻撃はウルクスのすぐ前にいた場合は当たってしまうので注意してください。雪玉を2連続で投げる攻撃は後ろ側に回ったら攻撃チャンスとなります。相手は深手を負っています。で逃げましたね。あと少しで枯れますよ。前進です。でここの回転攻撃も回転し始めたところの少し右側に来るのでそこでため攻撃を与えれればいいと思います。これでウルクスス討伐完了です。いかがだったでしょうか。ウルクススとか見た目こそただのウサギなんですけど動きは結構トリッキーなので翻弄された方もいらっしゃるのではないかなと思います。次の動画ではアケノシルムとククルヤックを討伐していきたいと思っております。ではご視聴ありがとうございました。